皆さんこんにちは、ひろきです。ご機嫌いかがでしょうか。私は元気にしております。さてさて、ザ・ジレンマ、もう我慢できない2、エピソード15、チャプター43。リトリートもいよいよ終わりに近づき、ラナの中でファイナリストが選出された様子。カップルたちはあらゆる手段で勝利をつかもうとしていますが、どうなるんでしょうか、どうなるんでしょうか。行ってみましょう、速攻。約束と別れ。2組のカップル、はい、少ないっすね。お、おー、やっぱそうですよね。そりゃそうでしょう。もう最初からですもん。予想してなかったらそんなの嘘だよ。まあ、ファイナリストで当然と僕は思いましたよ、さっきも。はい、ノラとゼイン。そうですか。まあそうでしょうね。はい、まあ、僕は無理だって分かってたけどね。もう、いやいや、そりゃそうだよ。男何人変えたと思ってんだよ、こいつ。はーい、残されて皆さん。ああ、はいはいはい、ああ、そうなんですか。そういうことなんだ。ほうほうほう。成長の方が大事でしょ。どうも。はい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 、そうですね。はい、ああ、なるほどね。はいはいはい、うん、うんうんうん、そうだね、うん、
ああ、ノラのことはいいと思うよ。善意はちょっとね、どうかなと思うけどね。まあ、まあね、決断かな。そうですか？いや、もうこっちですよ。はい。そう。そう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 。二人のちょっと見えない。ああ。絆の強さかな、やっぱりね。そうだね、そうだね、そうですね、はい。お、お、お、おっと、あ、もう来てんだ、本当、あの本人たちも、あ、今夜なのね、もうね、はい。あ、もう投票したんだ。はい、立ってください。はい、立ちましょう。はいはい、あ、やっぱりね、そうでしょうよ、そうでしょうよ。あ、そうですか。へえ、お祝いを言いましょうよ、ちゃんとね。そのからかうってね、まあ、そういうのなんか嫉妬っぽくてよくない。お、どうしました？はいはいはい。あ、ルール適用されない。なんと、なんと、なんと、おお。
ネットフリックスの宣伝ですか今のは。まあ、この先が楽しみですね。はい。まあ行動は変わらなくてもね、中身、行動の仕方がね、変わる人もいるでしょう。まあやつらはもうスイートルームだよ。ほらね、ね。いいね。お？お？まさか。あら。あらららら。すごいことになってます。はい、いやー、すごい。この絵見てくださいよ。すごいですね。いやー、エピソード15始まりましたが、もう終わりは近そうですね。はい、いやー、残りを楽しみたいと思います。ということで今回の配信は以上となります。また次の配信、または別の配信でお会いしましょう。さようなら。